ないですね。でも、それをずっとやってる人は、これは頑張って。で、何があったかというと、4節がアメリカに対して馬に乗り上げて、で、韓国が戦争になったと。ゴーン被告の後の体制作りを進めた伊藤さんですが、ルノーの筆頭株主であるフランスですが、